決める。トラー出ましたわ。やるな。この世界はゲームと違って過去をやり直すことはできない。だからこそ今を生きる僕が未来への選択肢を間違えるわけにはいかないっすよ。え、タビオくん今なんて。だからさ、俺たち別れよう。あれ おかしいっすね。今別れようって聞こえたんすけど。ああ、もしかして今流行ってる作品のセリフっすか。申し訳ないっす、最近あんまり追えてなくて。トビオくんも人が悪いっすよ。クリスマスにそんなこと言ってくるなんて。悪い、冗談なんかじゃない、本気なんだ。そうっすか。理由を教えてほしいっす。僕に悪いところがあるなら。悪いところか。じゃあ今日何の日かを覚えてるか。それはもちろんクリスマスっすよね。それと二人で一緒にやろうって約束してたゲームの発売日だったんだぜ。マリアンヌが漫画の仕事を頑張ってるのはわかるよ。大変なのも俺なりに理解してたつもりだ。でもその結果、俺たち二人でオタ活する時間もなくなって、約束も忘れられてさ。約束を忘れたのはごめんなさい。でもこれからは忘れないようにして、二人の時間だって。じゃあマリアンヌは、仕事と俺どっちかを選べって言われたらどっちを選ぶ。俺のために仕事を捨てれるのか。それは。もちろんトビオくんに決まってです。当然っすよ。嘘でもいいから即答してほしかった。さよならマリアンヌ。確かに僕も悪かったっすけど、こうなる前に相談くらいしてくれても。って、無理か。僕が自分で気づかなきゃいけなかったことっすもんね。ああ、こういう時はピコタンの曲を聴くに限るっす。再生っと。やっぱりイコタンはデビュー曲が至高なんすよね。この初々しい感じがたまらないっす。イコタンはアイドル辞めちゃって、今はどこで何してるんすかね。学生時代戻りたいなぁ。なんて後悔してても仕方ないっすよね。こうなったら漫画一筋で生きていくっす。面白い漫画描いてありえんくらいヒットすればきっとトビオくんだってまた。電話。もう誰っすか。
かくやる気になってる時に、もしかして飛び、編集センスか。もしもし、お疲れ様です。今？大丈夫っすよ。はい。あと10周で打ち切り？そんな、なんとかならないっすか？展開だって、これから面白く。はい、わかりました。今日一日で恋人も仕事も何にもなくなっちゃったっす。なんて悪夢っすかこれ。僕呪われてるんすかね。聖なる夜だっていうのに。うわっ、漫画が積んであるんすか。何がいけなかったんすか。約束を守れなかったから、漫画家になったから、それともオタクになったから。そうだ、そうっすよ。こんなに辛いのは全部オタクになったからっす。漫画もアニメもフィギュアも全部いらないっす。あれ、なんか本棚傾いて、ってちょっ、ま、僕潰され、僕の人生あっけなかったっすね。オタクじゃなかったらもっと幸せになれたのに。はっ、よかった、僕生きてる。ここ教室？さっきまで部屋で生き埋めに。マリオ、何してんの？早く帰ろう。リリちゃん、なんでここに？それに昔の制服なんて着てどうしたんすか？え、昔って制服のデザイン変わったことなんてあったっけ？そういう意味じゃなくて。って、僕も制服着てる？当たり前っしょ、学生なんだから。てかマリオ、大丈夫？変なもんでも食べた？なんかぼーっとしてたみたいっす。もう大丈夫っすよ。そっ、なら早く行こう、みんな待ってるよ。うん、今行くっす。体の感覚もしっかりあるし、夢じゃない。これもしかしてタイムリープってことっすか？タイムリープなんて完全にフィクションだと思ってたっすけど、こうなったらいっそのこと未来の知識で無双してやるっす。それで今度こそ最高の人生を。でさ、マリオはどう思う？マリオ、聞いてる？昨日から変だけど、なんかあった？何それ、どうしたんマリオ、明らかにどうかしちゃってるじゃん。そんなことないよ、ひどいな。もうオタク
の自分とはさよならっす。今度こそ青春を謳歌して幸せになるっすよ。いやー、それにしてももう1ヶ月か。さすがにそろそろ慣れてきたよね。まだちょっと違和感はあるけどさ。え、何？何が1ヶ月なの？当然それのことでしょう。それ？マリオの話し方っていうか、ちょうどこと。あー、そんなに変わったかな。変わったなんてもんじゃないって。別人よ別人。特に笑い方なんてデュフフって感じだったのに、癖がなくなったっていうか。あ、そうだったっけ。別人は言い過ぎかもだけど、確かに前よりアニメとかの話すること減ったよね。マリオ、最近はそういうの見てないの？確かに最近は見なくなっちゃったかな。そっか、昨日たまたまやってたアニメ面白かったからマリオに話してみようと思ったんだけど。あ、それイコも見たかも。魔法少女のやつだよね。ああいうの初めて見たけど結構面白かったな。そうそう、てっきりマリオも見てるかと思ったんだけどな。マリオ、さっきから痙攣してるけど大丈夫か？大丈夫だよ。でもさ、さすがに今日のゲームは買いに行くんでしょ？え？ゲーム？何ヶ月も前から楽しみって言ってたじゃん。なんか好きなシリーズの続編だって。で、あれ？今日じゃなかったっけ？あ、今日の日付って、やっぱりあのゲームの発売日。懐かしいな。寝る時間も惜しんでプレイしたっけ。日付合ってたしょ。でも意外、マリオが発売日忘れてるなんて。そういえばこのゲームを買うときに。確かこの店の前だったわね。そろそろだと思うんすけど。あ、来た。いやー、買えてよかったぜ。予約してなかったから不安だったんだよな。この日ゲームを買いに来て、たまたまトリオくんと会って、で意気投合して、それから付き合うことになったんすよね。今度こそトビオくんと一緒に最高の人生にしてみせるっす。このゲーム買いに来たんだよ。楽しみにしてたやつの発売日だったからさ。そっか、このゲーム結構テレビとかでも宣伝してたもんね。岡田はなんか用事あったのか？ううん、特に用事とかはなかったんだけど。そっか、じゃあ俺は帰るよ。またな。もしよかったら一緒にお茶でもどうかな。いや、今日はゲームやりたいから。え、 でも偶然出会ったのも何かの縁だと思うし。悪いけど今日はゲームやりたいんだ。オタクをやめた岡田に俺の気持ちはわからないと思うけどさ。そ
なこと。今日店の前で岡田に会った時、少し期待したんだ。岡田、オタク辞めたって聞いてたけど、その話は嘘で、ゲーム買いに来たんじゃってな。まあ、それも全部勘違いだったみたいだけど。それは、オタク辞めたのは全部。じゃ、そういうことだから。この人生にするためにオタクを辞めて、口調もキャラも変えて、それなのに。もういいや、なんかもう疲れちゃったっす。岡田、ちょうどよかった。言いたいことがあったんだ。言いたいことっすか？昨日のことだよ。岡田の事情も知らないのに勝手なことを言い過ぎた。ごめん、許してくれ。情けない話、早くゲームがやりたいのもあって気が立ってたかもしれない。悪い。なんだ、そんなことっすか。そんなことよりどこまでプレイしたっすか？え、どこまでって、何が？ゲームの話に決まってるじゃないっすか。もう5章ぐらいまでは進めたっすか？いや、さすがにそこまでは。まだ2章に入ったところくらいだけど。甘いっすよ。オタクたるもの、寝る間も惜しんでプレイしないと。物語の考察を語り合いたいのに。岡田、なんか昔に戻ったみたいだな。なんのことっすか？僕はいつもこんな感じっすよ。そうだったっけ。やっぱり岡田はそっちの方がいいよ。って感じで、だんだん仲良くなってさ、それで付き合うことになったんだよ。じゃあ、きっかけはそのゲームだったんだ。恥ずかしいので、その話はこの辺で。この日のためにネタバレ対策もバッチリだったっすからね。さすがトビオくん、気合の入り方が違うっすね。まさか、僕はトビオくんの方が途中で力尽きないか心配なくらいっすよ。シーンで動揺するなんて、トビオくんもまだまだっすね。
今までやってきたその手の作品に比べれば、興奮してるかどうか確かめてみるっすか。恥ずかしいから言わせないでほしいっす。わーお、もし人生をやり直せるってなっても、僕はまたオタクでありたいっす。それが僕のアイデンティティっすから。もし僕がコスプレイヤーとして活動するなら、こういうおさわりどうやって対処すればいいすかね。あー、君なら全然おさわり OK っすけど。うーん、おさわり OK とは言ったすけど、そんなところまで触るのはダメっす。そういうのは、その、家でしてほしいっす。